これがキーになってきますと話していました。あ、そうですか。最後は奥原で自信を持っていけ、そんな声が飛んでいた星稜高校ベンチです。はい、キーマンの一人としてありました木原監督代行、5番のこちらキャプテンです。